ご視聴ありがとうございます。こうチャンネルです。今回はホットケーキミックスを使って今川焼きを作ってみようと思います。以前にですね、ホットサンドメーカーで四角いホットケーキを作るという回があったんですけども、その時にですね、コメントで、あんこ入れたらあれだよね、四角いあれになるよねっていうのを、いただきまして、で、それに対してですね、私もあんこ入れてるのを見てみたいというような反応もいただきました。で、いずれはね、やってみたいと思うんですけど、っていう話を、してたんですけれども、今回ですね、ちょっと満を持してというわけじゃないですけどもね、やってみようと思いました。それでですね、今川焼きという名前なんですけど、私関東に住んでまして、今川焼きとね、大判焼きっていうのがね、馴染みのある呼び方かなと思います。でね、小さい頃からね、大判焼きっていうのれんが出てるところと今川焼きっていうのれんが出てるところがね、あって、何が違うのかなと思ってたんですけど、でね、母親に今川焼き食べるかいなんて言われて、いやいやお母さん、これ今川焼きじゃなくて大判焼きだよなんて、何もね、分からずに言ってたんですけど、結論を言うと同じもの、呼び名が違うだけということでした。それでね、呼び名に関してはね、太鼓焼きとか回転焼きっていうのも私の中ではね、聞き覚えがあるんですけどもね。地方によって、いろいろとね、呼び名があるみたいです。でね、私ね、知人が北海道にいるんですけど、その方はね、おやきって言ってました。でもね、おやきって言われると私は違うものを想像しちゃうんですよね。それでね、気になって調べてみたんですけど、本当にね、15種類とか20種類も地方によってね、呼び名が全然違うみたいです。でもね、今回はね、私の馴染みのある今川焼きでいきたいと思います。で、映像にね、戻るんですけど、今ね、もうふつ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 とね、空気抜けて、ここまで来る前にね、あんこを入れるべきなのかなと思ってたんですけど、あまり柔らかいうちに入れると下までね、重さであんこいっちゃうんじゃないかなと思って、表面硬くなるまでね、我慢したんですけど、思ったよりもですね、あんこを絞り出すのが時間かかったというかね、手間取ってしまって、少しね、焦がしてしまうというね、お粗末な結果になりました。いろいろとね、試してみないとわからないことっていうのはありますよね。で、前回のね、反省点踏まえて、生地をね、少し少なめにしてみました。前回はね、溢れ出して大惨事になるっていうね、ことがね、ありましたのでね、少なめでやってみました。本当はね、袋のあんこ買って平らに伸ばしておいて、ヘラなんかね、使っていっぺんにね、落とし入れていくというようなね、方法を考えてたんですけども、予算の都合上ですね、チューブになってしまいました。で、チューブでね、絞り出しにくかったというのと、量が少し足りなかったというのが、ありましたがね、こんな感じじゃないでしょうか。初めてなのでね、次への課題ということで、勘弁してください。それでですね、今切ってみたんですが、これ生焼けなんじゃないかなとちょっとね、思ってしまったんですけども、あんこからね、溶け出した何かでした何かって分かんないけど、何かでした。生焼けではありませんでした。